お集まりの皆様、宜野湾市民県民の皆様、こんにちは。参議院議員候補小座健太です。どうぞよろしくお願いいたします。本当に多くの皆様にこうしてお集まりいただきまして、心から感謝申し上げます。皆様のおかげで、皆様のご支援で小座健太ここまで走ってきております。私小座健太、今回の参議院選挙、沖縄の明るい未来、沖縄の希望を示したいと心から感じております。この沖縄、非常に大好きです。明るいと思ってます。去年人口が増えたのは47都道府県で沖縄だけです。コロナ前、1000万人ハワイを越す観光客がいました。情報通信基盤が整備されれば、いつでもどこでも離島でも仕事ができます。しかしこの沖縄、政治の世界ではあの問題がある、この問題がある、問題ばかりがクローズアップされます。復帰50年の特集でもまだこんな問題が残ってる、いろんな特集がありました。問題を解決するのは政治の役割です。今目の前の課題、2年半にわたるコロナ禍、大きな影響を沖縄の観光業、交通産業を受けました。さらに最近の世界情勢の変化によって、飼料、原材料、物価、燃料、まさに県民の皆様の暮らし直撃しています。まずしっかりとこの目の前の問題に対して対応していく。岸田総理も新たに対策本部立ち上げました。私も国政の場でしっかりこれ議論していって、県民の暮らしの役に立つ、そうした政治を進めてまいります。加えてそれだけではなくて、こんな沖縄明るいんだよって、そういう希望を見せるのもまた政治の役割じゃないでしょうか。問題がある、問題がある、なんか暗い県に見えちゃう気がするんです。そんなことないと思うんです。なんだかんだみんな沖縄大好き。この沖縄の可能性、魅力、もっと輝かせる、そんな未来が描けると思うんです。私小座健太、現在4人の子育て中です。中学生から5歳まで。復帰50年だからこそ、子供たちが大きくなる、孫たちが大きくなる、10年後20年後おじいちゃんおばあちゃんになる、50年後復帰100年、そうした未来を今描かなければいけません。私が国で内閣官房で沖縄振興にも関わっておりました。仕事しておりました。何をやってたか、ちょうど10年前なんです。ヤンバル西表の世界自然遺産、去年登録されました。那覇空港の第二滑走路、一昨年です。宜野湾西普天間住宅跡地、今琉球大学の医学部が移転している現在進行形です。大きな街づくり、大きなプロジェクトは10年20年かかります。ということは、子どもたちが大きくなる10年20年後は、今描いて僕らが作っていかなきゃいけないんです。この沖縄の明るい未来を示すために、小座健太、子どもたちがメインで考えました。子どもたちがどうやったら笑顔で暮らせるか、大きくなった時に沖縄で暮らしたい、沖縄で働きたい、沖縄最高、明るいな、そう思う未来を作るために、産業づくり、観光業や他の産業をちゃんと光らせていく、教育、人材育成、福祉、子育て支援、子どもの貧困対策、いろんな未来を描いています。こうした明るい未来を示して、それを実現していく、それをこの選挙しっかり訴えております。私小座健太38歳、だからこそ全部の問題にしっかり対応して、この広い県内くまなく動き回る体力、行動力あります。そしてこの未来、言ってるだけでは実現しませんので、結果を残すこともまた政治の力です。政治の役割です。実践力、実行力、これまで国の経験、地域の現場、民間でしっかり磨いてきました即戦力です。公明党から全国比例区で挑戦されている久保田哲也さんとともに、即戦力として必ず皆様の今の暮らしにも、未来の沖縄、未来の明るい豊かな沖縄のためにも役に立つ人材です。7月1日、今日は7月1日、残すところあと9日間、決戦の7月、逆転の7月です。
これまで皆様のおかげでここまで走ってこれました。しかしあと一歩、あと一押し、皆様のご支援が必要です。小蛇健太、絶対に皆様に恩返しできます。役に立ちます。どうか皆様のお力添えで、小蛇健太、この沖縄の未来のために、日本の未来のために、子どもたちの笑顔の未来のために、国政の場で働かせてください。皆さんの力を、皆さんの信頼を小蛇健太に与えてください。勝たせてください。皆さんの一票、周りの人の一票、どうか小蛇健太によろしく、よろしくお願いいたします。皆様、小蛇健太38歳、若さがあります、総合力があります。皆様の力で小蛇健太を参議院議員として誕生させましょう。残り9日間、よろしくお願いいたします。